アメリカ合衆国やラテンアメリカでは、クリストファー・コロンブスの公開記念日がありました。さて、彼は2つの世界を一つにした勇敢な探検家なのか、植民地制度と奴隷制度をもたらした残虐な探検家だったのか、そもそもアメリカ大陸を発見したのは彼でしょうか。今こそ歴史上のクリストファー・コロンブスを審議する時です。静粛に静粛に。あれ？今日は働く日だったかなはい、裁判長。1792年から合衆国の多くの地域で10月12日にコロンブスデーを祝っていました。記念日として1934年に正式な祝日となりましたが、各州はそれに従う決まりはなく、23の州が公共サービスを定休日とし、その他の州は祝日ではありません。なんてこと。70年代、国民が3連休を取れるようにコロンブスデーを10月の第2月曜日に移したのですが、皆さん、祝福は好きじゃないんでしょうか？何の祝福ですか？裁判長。学校でみんな勉強しましたが、クリストファー・コロンブスはスペイン王を説得して東方へ陸からでなく西方へ航海してインドへ到達する貿易経路を見つけようとしました。当時は世界は平らだと思っていたのでおかしな話でしたが、彼は知っていたのです。そして1492年の航海でインドよりも良いものを発見しました。新しい大陸です。デタラメです。アリストテレス時代から教養のある人は地球が丸いと知っていました。それにコロンブスは何も発見していません。すでに何千年も人が住んでいて、彼はそこを訪れた最初の白人ではありません。ノルウェー人がニューファンドランド島に500年ほど前に住んでいました。ではなぜ我々は角ヘルメットをつけていないのですか？彼らはそんなものはつけていません。海賊がいつ帰ったなんて気にする人はいません。海賊は長くいなかったが、コロンブスは定住し、彼がヨーロッパにもたらした情報は、探検家や移民を呼び込んだのです。彼なしでは我々はここにいなかったでしょう。しかし彼のせいで数百万のアメリカ先住民がここにいないのです。コロンブスが何をしたと思いますか？彼は最初に出会った先住民を捕虜にし、先住民を征服し、奴隷化することは容易だと日記に記しました。いやいや、当時みんな争っていたじゃないか。先住民は奇襲や生贄を確保する他の部族についてコロンブスに教えなかったのですか？でも部族闘争は散発的で限定的だったんです。90% の人口を滅ぼすような闘争ではありません。なぜコロンブスを祝福することが重要なの？裁判長。コロンブスの大航海は欧州の困窮する人を励まし、自由と新たな始まりの象徴でした。彼の発見は我々の祖父母に祖祖父母にこの大陸で子供のために良い生活を築く機会を与えました。我が国は移民の苦労の上に作られたのだと忘れないために英雄が必要だったのかもしれません。しかしほとんど全滅し、特別保留地に追い込まれた先住民や、今もなお貧窮と差別に苦しんでいる子孫たち、そんな苦闘を差し置いて彼を英雄扱いするのはどうでしょう。それが歴史です。現代の基準で15世紀の人物は判断できません。その頃、キリスト教と文明化を世界中に広めることは義務でもありました。実は彼は当時の基準でも極悪非道でした。イスパニョーラ島を支配時、お金のない先住民を拷問したり、手足を切断し、9歳の少女を性奴隷として売り飛ばしました。彼は支配していた他の植民地でも、権力を剥奪、投獄されるほどに残虐でした。宣教師のバルトロメ・デ・ラスカサスが島を訪れた時、こう書いています。1494年から1508年まで300万人以上が戦争、奴隷制度、採掘により亡くなりました。後世の人々はこの事実を信じるでしょうか？その数は信じられないんですが、休日が他の方法で祝福されることはありますか？ラテンアメリカの国の中には、ディア・デ・ラ・ラッツァなどの別の名前で祝う国もあります。これは植民地時代を生き抜いた先住民と融合文化という祝福です。アメリカ合衆国の中でも、アメリカ先住民の日や先住民の日と名前を変えた地域もあります。そして祝福の方法も変えました。それなら名前だけでも変えないのですか？伝統ですから。人々は英雄と神話を求めているのです。詳しく研究したりせず、100年間続いた方法で祝ってはいけないのでしょうか。
大量虐殺を祝っているわけではないのですから。伝統は変化し、どう存続させるかを選択することで、私たちの価値観は大きく変わります。疲れている裁判官が一日休むことと、そんな価値観とは関係ないと思うがね。伝統や祝福はどんな文化でも大切ですが、ある時代の英雄は歴史的知識が広がり、価値が進化するにつれて、次の時代では悪者になっているかもしれません。これらの伝統が今日何を意味するのかを判断することが、この歴史を裁くシリーズで重要です。もっと学びませんか？これらのビデオを見て新たに挑戦してください。チャンネル登録をお願いします。あふれる好奇心を持って。